メスが妊娠できる期間は1年にわずか数日しかない。オスは逆立ちして自分の匂いを高い位置につける。木に登るのは得意だが降りるのが苦手で落ちる。パンダの尻尾は黒ではなく白である。消化が苦手なため1日に100回以上糞をすることもある。オスは逆立ちして自分の匂いを高い位置につける。白黒模様は雪と影に溶け込むための保護色である。丸い顔は実は竹を噛むための筋肉が発達しているため